ヘアサロン、コモリ。全然美容師会のこと分かってない。いや、確かに全然分かってなかったですけど、そこはね、申し訳ないんですけど、勉強不足で。で、まあ言ってもお笑い芸人ですから。ええー、そうですよ、もちろん。うん、でも美容師芸人でもありますよ、その前に。芸人である前に美容師芸人って美容師前についてる。前に、そういうこと、はい、ちょっと怖くなってきたというか、はい、いや、僕大丈夫です。そのどんどん美容師が強くなっていってくるんじゃないかっていう。それはないです。だって自粛、副反応の時、うん、丸2日間ずっと、本当ずっと探偵ナイトスクープ見てました。何も安心できないんですよ。安心してください。で、松本さんの返しがめっちゃ素晴らしいんですよ、はい、VTR 見たら、はい、それメモしてました、ちゃんとあ、そうですか。これはね、はい、素晴らしいんですよ、僕、探偵。もうその時、探偵ナイトスクープを評価する YouTube チャンネルやろうかと思いました。ちょっとまた芸人が離れてってるな。芸人がやることじゃないから。探偵ナイトスクープのレポする、うん、YouTube チャンネルやろうかなって。芸人がやることじゃないんだよ。あといらねえし、そんなチャンネルいらねえしってなんすか。レポってなんだよ。神回とかやっぱあるから、探偵ナイトスクープ。いや、いいしなくて、そんなの。芸人がすることじゃないから。森本さんがそういうのやってるって教えてくれたから。言ってねえよ、探偵ナイトスクープ。レポ考察とかでもなく。考察ってだって別に映画じゃないです。レポってなんだよ。今日もいまいちなんやな。今日切れてないんだね。なんやな。そう、切れて関西弁やめてもらいます。でも髪切ったらさ、はいはい、その髪切ってくれる人がお笑いもやってるってなったらさ、はい、チェックはするよね。そのお客さんがですか、うんうん、今後、まあ今は多分仲良しの小森を知ってる人がそれ経由で来られることが多いと思うけど、うん、なんか本当に来るお客さんに毎回聞くんですよ。あの、なんか見てくださってたんですかって。おうおう、本当に色々で、うん、YouTube 見ていろんな芸人さん切ってるから、うん、私も切ってもらおうと思ってるとか、うん、あ、じゃあ森本さん切ってるから森本さんの YouTube の森本カット見てとか、それこそインスタでカット見てとか、うん、なるほどね。ほぼ手、ね、もう手段って結局 SNS じゃないですか、今もう全部の。そうだね、来るお客さんって、うん、何かにしろ SNS 頑張るしかないですよね。まあね、発信するしかないですよね、うんうん、しないと帰ってこないですもんね、どっちにしろ。ただだしね、発信は、はい、そう思って、なんか僕、銭湯めっちゃ行くんですよ、はい、ちょっと前なんか銭湯の発信ばっかしちゃってて、うん、あれ、これ銭湯の発信してなんかいいねもすごいつくんですよ、そのサウナ好きとか風呂好き、うんうんうん、でもこれあれ、なんか何の意味もない、サウナ好きがサウナにいいねついて全然な意味はないぞってなって、だからやっぱ美容、髪の毛の根がないと繋がらないってなって。まあね、ないと髪切りに来ようって思わない。まずはそこに注力して、はい、でその後にそのサウナの投稿とかしたら、うん、あの人サウナ有名なコモリ・ギャルソンって人、うん、サウナも好きなんだ、でまたなんかつながるかもしれないしね。早かった、ちょっと早いかもしれないね。サウナあくまでもサブというかプライベートだから。想像以上にサウナ行ってます。ただあ、どのぐらい行ってるんですか。週3です。あ、行ってるね。行ってますよね、うん、高尾山まで行きましたもんね。え、あんのサウナ。あ、でも風呂付きの、まあ、スーパー銭湯みたいな。え、あの山登りした人が。そうです、そうです。入るやつ。大きい、はい、あ、駅の、駅にあるやつ。あ、そうですね。あ、森本さんとか銭湯行かないですか、サウナとか。あ、めったに行かないね。森本さん絶対ハマりますよ。
サウナ。いやまあ気持ちいいのは知ってるけど、はい、わざわざそのために行こうってまだなってないね。いや多分知らないですよそれ本当に。サウナの入り方と。いやでも確かにその何その芸人と一緒に行ってレクチャーしてもらってっていうのはあるけど、はい、本当にこれで合ってんのかなとはなんか思う。でもそうするとまたもやまさんなんか仕事にしだすからな。やめよう教えるの。いやもうサウナでの仕事はもう、ちょっと恥ずかしいですよね。いやそんなことはねえよ。いやだっていっぱいいるんだもん。いやでもうちの事務所のねマグマンペイさんっていう人がサウナ仕事をもう牛耳ってますから。サウナ芸人そんな牛耳ってはないです。あ、そうなんですか。はい、今、まあ、アルコ&ピースの酒井さんとかがやってんだ。やっぱ売れてる人は結局やられると有利ですよね。僕が万平さんフォローしてるからか。全部やってるなと思ったのはそういうことか。切ってないと思われるからな、森本さん。ちゃんと見せとかないと。ただ YouTube に出たい人みたいになってますよ。このヘアサロン小森に出たいから業界業界に YouTube 注目のナンバーワンのヘアサロン小森に出たいからみたいになっちゃうとね、やらしいからちゃんと切ってますよって。何それ。はい、これ蒸してます。はい、いやいいステーキじゃねえんだからさ。鉄板として扱うのって人の頭。俺もいまいちやったな。いまいちなのかよ。こっちも悪いわ。このボケのために買ってきて。そうだったのかよ。取り返そうと思ったのに今日のすべてを。いやこっちも責任感じるわ。取り返せんかった。本当にこの笑いの世界ってスケールもでかい話しそうだな。やっぱり勝たないとダメなんですねって思いましたね。どういうことですか。やっぱり全ての勝負に勝たないと触れれないんだなっていうのはやっぱり、うん、まあいろんな勝負があるからね、うん、最初の頃は5年目ぐらいまではめっちゃ受けなくても、うん、個性的でオーディションで一発受かったら、うん、言うんじゃねえとか思ってましたけど、うん、やっぱ全部勝たないと、うん、なかなか深いこと言ってるんだよそれは。ちょっと軽くセットします。はい、そのアイロンまで使って。はい、でも本番とかスタイリストさんアイロンとか使わないですか。たまに使ってくれる。本当にそうですよね。森本さんが売れて、うん、僕もすっごいなんか腕がちゃんとねこう実績ができたら、うん、絶対僕もスタイリストとしてフジテレビとか行けますよ。はい、絶対行けます。前さ多分本当に初期の頃さ、はい、と同じこと言ってたと思うんだけど、その最初に比べてさ、本気度が違ったんですけど。最初から本気です。前はなんかヘラヘラしながら言ってて、いや芸人として行こうよって言って成立してたと思うんですよ。その芸人として行こうよって言わせないなんかその熱量を感じたんですけど。やることによって、うん、くねくねするんだけど。そんなね。どうなんだこれ。この人じゃないんですか。デューク下がいよね。そう。出てこない。もはや。これやってことで、こう今は変わんないかもしれないんですよ。うん、このワックスつけると、うん、あそうなんだ、全然違うんですよ動きが。特に直毛なんで森本さんは。うん、パーマ当てたらどうすか。
パーマ MC だって上田さんとか目指してるのってパーマ当てないと、うん、天然のパーマだからね。眼鏡かけて、うん、眼鏡かけて、めっちゃいい。ほんとうつ伏せで寝ちゃった日みたいな。芸人さんすぐそうやってお笑いに投下させようとして。こうすることでさっきのこのもうその散らばるじゃないですか、うん、もうさっき寝癖って言った部分もなくないですか。ないね、確かに。本当に硬いですね、もう毛が。毛硬いんだ。であとはもう、優しく、ちょっと作っていく作業ですね、こう。バランスを見て。うん、めっちゃいいじゃないですか。いや、確かに、その、髪型はめっちゃかっこいいんだけどさ。顔面が整ってないんだろ。イキリ中学生ですか。そうそう。もう薄々感じてんじゃん。いや、いいです。整ってないんだって、このかっこいい髪型に。いやいや、それは変わってきますから、顔が。追いついてないんだって。ありがとうございます。この顎の手触っちゃって。ありじゃん、俺今。いや、髪型はいいよ。髪型はいいけどさ、僕じゃないんじゃないって。いや、これも僕なんですよ。これもまた？また一丁。そう。ありがとうございます。ありがとうございます。で、これからも、松田の前に芸人さん頑張ってください。いや、あんたもね。確かに、こんな言い方したら本当にこいつちょっとやめんじゃねみたいな言い方。いやいや、僕は一生しがみつきますから、ね、笑いは当たり前に頑張るけどっていうことね、はい、そうです、はい、それは分かりました。ぜひぜひカットとかお待ちしてますんで、はい、チャンネル登録もよろしくお願いします。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。